こんにちは、ゆらここです。今回はひし形をつないだキルトトップのご紹介です。ひし形は縫い上がりがちょっと個性的です。今回は花柄の半端な短冊を組み合わせたので、使った色の数もちょっと多めになりました。ひし形の縫い方ですが、四角を縫うのに比べると少し難しくなります。ミシンでひし形をきれいに縫うためには、それなりの工夫が必要になってきます。今回は縫い方のポイントを中心にして、どうすればミシンでひし形がきれいに縫えるのか、その方法をご紹介したいと思います。切り出す短冊は全部5センチ幅でカットしていきます。短冊セットを縫い合わせる前に、短冊の端を直角三角形の60度の角を使って三角に切り落とします。これは下に縫い合わせる短冊を、縫い合わせるときに無駄を少なくするためです。両端に縫い代の線を引きます。今回は5ミリです。同じように端を処理した短冊を縫い合わせていきます。さっきの線を斜めに揃えます。ここでひし形の基本的な縫い方を説明します。2枚のひし形を中表に合わせて、ここを端をぴったり合わせて、ここを縫うとどういうふうになるかっていうと、ここがガクッと段差ができてきれいに縫い上がりません。で、どうするかというと、ぴったり合わせるのではなくて、こうずらして、この端に小さな三角形ができるようにしてずらして合わせます。そして小さな三角形の頂点がここの縫い代の位置にぴったりくるようにして合わせてから縫うと、ここが一直線にきれいに縫い上がります。ここに合わせる三角はこれこっちにずれてもこっちにずれてもきれいには縫い上がりません。これこっちにずれたらやっぱりこれもガクッとなるし、こっち側にずれて縫ってもやっぱりガクッとなってうまくいきません。で、一番いいのは今言ったようなこのぴったり頂点が縫い代の線に当たった時だけです。ここをぴったり合わせるのがひし形をきれいに縫うための一番大切なポイントです。ここの小さな三角形は後で長い列同士を縫い合わせる時にも列の両端が合ってるかどうか確認するのに大切な情報になりますので、ここはしっかり押さえておいてください。短冊を縫い合わせていきます。今回はちょっと少なめの3本セットです。後から色の組み替えがしやすいように他のセットも少ない本数で縫い合わせました。
アイロンをかけます。縫い代は濃い色の方へ倒します。定規の60度の線を使って短冊をカットしていきます。まず端の余分を切り落とします。端から5センチ幅でカットしていきます。まず横の列の短冊をつないでいきます。次に横長の列をつないでいきます。横長の列を縫い合わせる時のポイントなんですけれども、一番きれいにズレがなくて縫えるのは縫い代の線をきちんと引いておく場合です。これを引いておくと、それぞれのピースの縫い上がりの角の位置がはっきりわかるので、ここを合わせながら縫っていけばいいので、縫う時にとても楽です。ただこの縫い代の線を引こうと思ったら、最初の短冊の状態で線を引くだけではなくて、カット後のそれぞれのちっちゃい四角い単独のピースの場合にも個別に引かないといけないし、短冊セットでピースのセットにした場合も切った後で縫い代の線をそれぞれ引かないといけないっていうことになります。これはやっぱり面倒ですので、私の場合は、線を引かないでいくつかのポイントを押さえながら縫い合わせをしています。まず一つは布地の段差を探りながらそれを利用して縫っていくっていう方法です。ひし形の列を縫っていく時も、縫い代を互い違いに倒しながら縫っていくんですけれども、四角形を縫う時と違ってひし形の縫い代はかっちり噛み合うことがありません。これ今見ていただいたら分かりますけれども、なので縫い代を待ち針として使うことはできません。だからその代わりに何を使うかというと、布の重なりによってできる三角のくぼみを利用します。この今ちょっと模型で見ていただくわかると思うんですけれども、
ひし形の縫い代は交互に倒した時2種類の状態になります。まず一つはこの一つのひし形を見た時にこちら側の鋭い方の角、尖った方の角の方に縫い代が倒してある場合、これを1の方向とします。で、もう一つはこちら側の広い方の角に縫い代が倒してある場合、この2種類があります。で、これをそれぞれ重ね合わせるとどういう感じになるかというと、こういうような感じになります。まずこちら側の一番側、A 角の方に縫い代を倒してる時にこう重ねるとここの部分だけ布地が2枚しかないので、上からこうやって押さえた時にここに三角形のくぼみができます。で、この時にこの三角形のくぼみを、目打ちとかで探りながら、この三角形のくぼみの頂点の部分がちょうどステッチのかかる位置に当たるように目打ちで押さえて縫っていきます。で、こちらの場合、これは鈍角の方に縫い代を倒している場合には、これをこう重ねた時、これとは逆側の下側に三角形のくぼみができます。ここだけ縫い代がやっぱりないので、布が2枚になるためここだけ三角にへこみます。なのでこちらの場合はこちらの三角形のこの尖った部分を目打ちで探って押さえて、ここにステッチがかかるようにしてミシンに送っていって縫います。これはどちらの場合も、ただステッチの縫い代幅が一定で固定されていないとうまくいかないので、どうしても縫い代幅がやっぱりちょっとブレてしまうわとかうまくいかないって言った場合は、縫い代の線は引いた方がいいかと思います。ただこれ最初は慣れるまでちょっと要領がつかめないけども、だんだん縫ってる間にこの三角のくぼみがはっきり分かるようになるので、そうなると縫えるようになると思います。長い列を縫うときには真ん中から縫い始めて半分ずつ分けて縫います。ここでもう一つのポイントを説明したいんですが、それは何かというと、縫っている途中でズレが出てきた時の対処の仕方についてです。完成品で
申し訳ないんですが、途中で出てきてしまって申し訳ないのですが、いろいろ気をつけて縫ってても絶対に長さが噛み合わないことは普通にあります。そういう時何をするかというと、まず最初は短い方を単純に引っ張って伸ばしながら縫うことです。これシンプルですけど、これが一番いいです。ただしこれはズレが、1、2、3ミリ、3ミリだと大きいかなぐらいの時までしか対処ができません。あんまり引っ張ると歪んでしまって、やっぱり具合が悪くなるので、多少引っ張るぐらいで解消できる範囲の時に伸ばします。で、次に何をするかっていうと、ズレを分散させるっていうことです。一箇所で多少ずれても、その両隣が合っているなら大丈夫。実際、こことか、多少微妙にずれてますが、こんな場合でもこちら側とこちら側は合ってるので、こんな感じだと縫い直したりはしません。他にもズレは微妙な感じであります。こことかも微妙にずれてるけど、その両隣、こちらとかこっちは合ってるので大丈夫です。一番問題なのは、一つずれたらどんどん縫い進むにつれてずれが大きくなっていくっていう時です。目で見てはっきり分かるような1センチとかそういう大きなずれになってしまったら、もうほどいて縫い直すしかないので、だからその最悪なパターンを避けるためにズレを分散させるっていうことは縫い合わせる時の大切なポイントになります。で、あと動画の中で長い列を縫い合わせる際に、まず真ん中から縫い始めて左右別々に縫い分けていくっていうのは、今言ったズレを分散させるための縫い方です。一気に縫う長さをなるべく短くして、ズレがどんどん一方向に溜まっていかないようにして、で結果的に大きくずれてしまうことを避けるための縫い方です。ズレは大きくしない、これが一番大きなポイントです。